はい、こんにちは。これから、ボーラードワンフレーム、攻略しながら、まあ、解説しながら、やってみたいと思います。少しひねりを多用しながらやってみたいと思いますので、まあ、参考になればいいかなと思って頑張ってみたいと思います。はい、ブレイクはまずはまあまあ成功に、なりましたという感じです。これは5番ですね。これ5番で、こちらしたいですね。なので、ひねり成功を使います。なので、前圧の線ひねり、左。はい、これはちょっと、下ついた方が良かったみたいです。これはもうしょうがないので、4番サイドを。これで8番。ここだと、ここ狙いのつもりで行きました。まあ、なんとか行ってますね。これで取って仕入れて、ここでこの2つのポジション。これで、いけたということです。これで2番入れて、気持ち左に入れて、7番狙い。これでいいですね。これで、まあ、これ使ってもいいんですが、シーズラなので先に1番入れてもいいでしょう。あ、これ3番行ってもいいですね。3番の方が話は早そうです。これで気持ち、マイク。はい。で、9番、6番ですね。この場合、9番入れておいてこっち出していれば6番楽なので出します。これは上だけで十分。はい、これで6番が狙えると。6番狙って、これで引いて、ここのエリアで1番狙い。はい、1番狙っておいて、ちょっと前に来まして、7。今きれいに取れましたね。次にもう一回やってみたいと思います。今あまりひねり使わなかったので、ちょっと大げさにひねり使う球を使ってみたいと思います。ちょっとひねり使うんで、セオリー度外視でいきます。はい、これまず3番からやっつけて、ひねりでここ出してきます。ちょっと出すぎました。これ球死にましたね。
なんとか回避できました。これだと、まあ、ひねり入れるんで、どうしますか。ここに出しました。10番で左下で6横に並びます。ちょっと感じない。これは6狙っておきましょう。6狙ってストック。はい、これで、2下げて5番狙い。はい、これで、戻しますね。ちょっと右に入れておきます。はい、これで左に1つ入れます。はい、これも左入れます。これは、右下で本ですね。はい、こんな感じで攻略動画でした。入楽目はかなりひねり入れてみましたけども、まあ、なんとかカーブでうまく立てれました。はい、よろしくお願いします。